セバーン川は、イギリスで最も長い川。全長3 5 4キロメートルで、ウェールズのカンブリア山地、プリンリモンの近くから始まり、一度北東へ流れ、シュルーズベリーの西、イングランドとウェールズの境界付近で東に向きを変え、さらにシュルーズベリー付近から徐々に南に流れ、イングランド西部を縦断する形で進み、ブリストルの北西で、ブリストル海峡に注ぐ。 ワイ川とは、流路やその長さも全く違っているが、源流域が近く、同じ場所で海に注ぐ。セバーンの名は、ケルト語に由来するが、もともとどのような意味だったのかははっきりとは分かっていない。サブリナ姫がこの川の女神になったとされ、ジョン・ミルトンの仮面劇、コーマスなどで歌われている。セバーン川に架かる、第二セバーン橋流域の都市としては、シュルーズベリー、ウスター、 グロスターなどがある。支流としては、シェイクスピアの故郷として知られる、ストラトフォードアポンエーボンを流れるエーボン川や、ブースター付近から分流するテム川などが挙げられる。ボアと呼ばれる津波が起こることでも有名で、地元のサーファーたちに親しまれている。ありがとうございます。